三次市は、広島県の北部に位置する市、中国地方の中心部に位置している市である。豪ノ川の支流が三次盆地で合流するため、河口として栄え、古くから山陰山陽を結ぶ、文化、経済、交通の要衝の地として機能してきた。現在でも、中国自動車道、中国、山並海道、芸備線など三次市を中心に放射状の交通網が、 整備されている。広島県内に降る雨の約3分の1が集まっており、豊かな水に恵まれている。河川の合流により晩秋から早春に、かけこの地方では霧が生じやすく、地元では霧の町と呼び霧の海に例えられる。山次市の中心部は、中国山地と九尾高原の間に位置する標高150から250メートルの山地盆地である。 中心地の三寺町はかつて五日市とも呼ばれ、江戸時代に広島藩の市藩、三寺藩の城下町だった時期もあり、市街地の旧街道には、うだつのある商家が並び、数多くの史跡や中心蔵ゆかりの古寺などが存在している。三寺駅のある、現在の都心地区は、かつては、東下市町という別の市町村で、西側に位置する城下町、三寺町と対応する。 市として発展してきた。三次町と東海市町とで双子都市圏を形成している。三次の地名は古代からの軍名によるもので由来は諸説ある。三次市中心部周辺の空中写真。2015年5月2日撮影の20枚を合成作成。国土交通省国土地理院地図空中写真閲覧サービスの空中写真をもとに、 作成。山地河川中国山地の内陸性気候。盆地のため夏の日中は気温が上がりやすいものの熱帯夜は非常に少ない。冬の気温は仙台市や福島市などの東北地方の県庁所在地と同じくらいであり、比較的寒い。冬季には多量の降雪がある旧木三田村、旧富野村、旧作儀蘇儀は豪雪地帯に指定されている。 市街地でも年に数回は、積雪30センチメートル程度のまとまった雪が降る。現、三次市域九三次市エリア九長村エリア高度、経済成長期以来、三次市域の人口は横ばいから、減少傾向にあった。ただし、九三次市の人口はほぼ横ばいで、減少分のほとんどは九長村エリアで生じていた。 三次市域における旧三次市エリアの人口集積率は長く増加傾向にある。2014年の調査でも住民が旧町村エリアから旧三次市エリアに移動する傾向があるとされている。2014年時点で三次市と他市町村との人口移動は6割強が広島県内での移動である。そのうち県庁所在地である広島市に対して 転入数、転出数、そして転出超過が最も多い。また、県内の多市町村全体に対しては216人の転出超過となっている。広島以外の都道府県に対しては、島根県との転入数、転出数、そして転入超過が最も多い。また全体で見れば三次市は、 広島県以外の都道府県に対して116の転出超過となっている。市長三次市2004年三次市役所、県政機関海外国内松田三次自動車試験場。国土交通省国土地理院地図、空中写真閲覧サービスの空中写真をもとに、作成農業ピオーネの栽培が盛んである。大量の規格外ピオーネの活用のために、ワインが生産されており、 1994年には、広島三次ワイナリーが開業した。それ以来観光客が増え続けており、広島県内陸部を代表する観光都市となっている。漁業工業商業放送局、電力上下水道以下の各校は、三次市発足後に、並行となった、小学校と中学校である。分校も含む。このほか、三次市発足後に並行となった。 三和町、北町、宮坂町、高ヌ町、作木村、譜野村、木見田村の小学校と中学校は、以下の各校である。三和町立、北町立、宮坂町立、高ヌ町立、作木村立、譜野村立、木見田村立、三次駅駅舎、中心となる駅、三次駅鉄道路線また、2018年3月31日までは、三重線が存在した。 路線バス美北、交通中国バス高速バス JR バス以外の高速バス路線は長らく三次駅の北側にある三次バスセンターに発着しており三次駅前には原則乗り入れず三次駅前をターミナルとしていた路線バスと乗り継ぐ場合には移動を強いられていたが三次駅前が整備され三次駅前に高速バスが乗り入れることとなった逆に従来の三次 バスセンターだった。停留所は3時と名称が変更され、美北交通、広島電鉄の登場発着を除く広島線か、市内循環バス、くるるん、阪急バス運行の大阪線以外は停車しなくなった。かつては、広島鳥取線のメリーバードも3時インターに停車していた。また、2009年6月30日までは3時駅前に、東京行きのニューブリーズ号が、 その後、2015年9月10日までは岩、ミエクスプレスが停車していた。この他、2013年3月31日までは三次、バスセンターにグランドアロー号が、三次駅にミコト号が停車していた。さらに、2014年7月18日まではメリーバード号も三次インターに停車していた。また、 2013年9月1日から2015年9月30日の間は中国バス、小道バスが運行していた。クロスウェイエクスプレスも三次東に停車していた。また、2020年9月30日までは三次からの広島空港行き連絡バスも宮坂、北を経由して運行されていた。高速道路国道剣道、ありがとうございます。